これはネタではありません。とても信じがたいことなのですが、これは実際に起こっている話です。大阪市生野区西部地区にある田島中学校の校庭の真ん中に小学校舎が建てられようとしています。平成27年、生野区西部地域教育特区構想を策定。平成29年7月、生野区が目指す生野の教育を公表し、自立学習、チーム学校、キャリア教育を掲げました。大変耳障りもいいし、素敵な内容です。しかし、イメージと現実には大きなギャップがありました。大阪市は、学校規模を適正化、単学級の解消、小中一貫教育の名のもと、生野区にある12の小学校を4校に統廃合する計画を敢行。西部地区にある生野南小学校、田島小学校の再編をすることを提案。その際、田島中学校内に新校舎を建設することに関しては、他の施設一体型小中一貫校と比べて狭いのでやりませんと回答していました。しかし平成29年12月の資料では、いつの間にか保護者から再整備の要望があったとして、校庭のど真ん中に小学校の新校舎を建設する素案を作成。翌平成30年、保護者や地域住民との調整の場として7回にわたり田島中学校区将来の学校を考える会を実施しました。 100% 私この話ほとんどの人が田島の校舎を知らなくて、聞いたらびっくりする、こんな風にならなかったらいいなって私の周りは言ってます。学校説明会に来た人も見せられたの30秒ほどです。将来を考える会のその時に本当にその設計案ができてる、そしてそこに参加した人たちはまだまだ決まってないと思っていた。こんなに不満なことがいっぱいあるのに強行はしませんよねっていう保護者の質問に対しても、強行は絶対いたしませんって、皆さんの思いとかを大事にここから進めていきますって、今それに寄り添って、その三角形のピラミッドの一番下にある保護者の思い、地域の願いがそこに一番下にあるべき、そこに寄り添えていると思いますか。そして完成予想図も公開されないまま工事は着工。緑のラインが田島中学校現況の校舎です。校庭の真ん中に5階建て約20メートル7階建てに近い小学校舎が建ちます。そこで UCO は公開されている図面から独自に完成予想図の CG を作成しました。大阪市は平成30年1月から保護者・地域住民との意見交換の場として田島中学校区将来の学校を考える会を実施。しかし、さらに深めたい意見がないため同会を閉会すると9月には打ち切りました。しかし、多くの不安や疑問の声が残っています。特区の名のもとに行政の思惑通りに進めているという声が上がっています。本当にこれで良いのでしょうか。